あ、はい、お名前は？ともこです。ともか。ともこです。ともこさん、はい、あ、どういうともこ。僕たちは香港から来てるんですけども、あの香港知ってますか？香港についてもし、ね、あの3つ の、 あの言葉をあの挙げるとしたら何でしょうか？はい、食べ物。食べ物。屋台。屋台。屋台。お、ないんですけどね。他楽しそう。楽しそう。お、楽しそうといただきました。で、あの今ここにあの香港人の男性が3人いるんですけども、もし1人をタイで死にするんでしたら誰にしますか？一番右の。この人。はい。あの理由は何ですか？爽やか。爽やかで。じゃあこの人は？あ、かっこいいと思います。で、もしあの3人の中に2人選ぶんだったらこの2人ですね。はい。この奥さんはダメですね。あ、なるほど。あ、林周深、你老得滯啊，減肥都唔要你啊，而家。はい、OK。あとは今日のファッションについてちょっと聞きたいんですけど、なんか今日のあの一押しのポイントというのは何ですか？今日は適当です。適当。でもなんか爪ものすごい綺麗ですで、最近あの日本ってあの流行ってるんですかね。そうなんですかね。香港人の女性あまりしないんで。あ、そうですか。スタイルも結構いいですね。今おいくつですか？20歳。あ、イサプサイ。ホワオさん。うん。じゃあ、ありがとうございました。はい。ありがとうございます。じゃあ、こっちは最後の。イサプサイ。トモコ。好靚女。我講好靚女即刻有警車聲，威嘛，日本威嘛。